はいどうも、百鬼にです。今回はキャンドゥの方へ行ってきました。今回気になった商品こちらになります。シリコンコーヒードリッパー、こちら330円の商品になるんですけども、コーヒーのドリッパーなんですが、キャンプとか行く時って、正直あのドリッパーってね、こういうあの形があると思うんですけど、何気に邪魔なんですよね、あの形が。で、今回これあのコーヒー関係のグッズ置いてる売り場のところで見つけたんですけど、折りたたみができて、この薄くなるんですよね。これはね、便利かなと思って、実際この写真もね、キャンプとかで使ってるような写真なんで、これは使えるんじゃないかなと思って、まあ、キャンプ用品として一つ買ってきました。素材はシリコンでできてるので、発売元、株式会社マルキっていう、こちらが発売してる商品のようです。まず開けて中見ていきたいと思います。シャッキリ。はい、中開けるともう本当この普通のね、シリコンの、まあ、なんていうんですか、ゴム製みたいな商品なんですけど、あの、よくある折りたたみバケツだとか、そういうのと一緒で、これをね、伸ばしてあげる。はい。つるともう普通のね、ドリッパーと同じ形になるので、あとはペーパーを通常通り普通に使うだけと、こんな商品です。いや、これ意外とね、便利だと思うんですよね。通常のコーヒードリッパーね、持っていくとこの形のまんまなんで、結構収まり悪いんですけど、簡単にね、畳めますから、これは結構便利じゃないですかね。これとね、コーヒーミルと、持っていけば、まあ、あとペーパーとっていうところで、ペーパー入れるんでね、こいつ自体も、まあ、汚れてもこいつに粉がつくってこともないと思いますし、穴もね4つ開いてますから、うん、これはね結構便利じゃないかなと思ってます。汚れもシリコン製で水洗いしたら多分すぐ取れるかなとも思うので、コーヒー好きの方にはおすすめの商品じゃないかなと思います。まあ、もうコーヒーね、入れるのはそんな変わらないと思うんで、あえてもうここではね、試しに入れてみますとかいうのはしないんですけど、まあ、こんな商品売ってましたよという紹介にはなりますので、またどこかでねコーヒー入れるときに買ってみたいと思います。だいたいこれ1個でコーヒー挽いた豆を、まあ、フィルターの中に入れるんですけど、1杯あたり、まあ、約 10g から 15g らしいです。まあ1杯につき、まあ、120から150ml のお湯を注ぐと。うん。で、使う粉は、まあ、中粗挽きぐらいがいいんじゃないかというふうに記載されてますね。はい。耐熱温度230度までっていうことなので、まあ、ちょっとやそっとじゃ、多分、このシリコンも不具合を起こすこともないと思いますので、で、容量的にはね、これでだいたい2から4杯分ぐらいは、入れれるということです。これコンパクトなんでね、ほんとコーヒー好きの人にとったらこのドリッパーは正直いいんじゃないですかね。これも僕のあのコーヒーセットの中にちょっと収めたいなと思ってます。こちらの商品ね、キャンドゥさんのコーヒーとかのミルとか、まあ、フィルターとか、そういうコーヒー関係の商品を置いてるようなところで見つけましたんで、気になる方はキャンドゥの方に足運ばれてご確認ください。はい。じゃあ今回はこの辺で。また気になる商品見つけたら紹介したいと思います。それでは。